お帰りなさいませ、ご主人様。1名でお願いします。さーて、今日も喫茶店で仕事頑張ろうかな。いや、喫茶で仕事するのはわかるけど、メイド喫茶でやるやつおる？普通の喫茶店と勘違いしてんの？ご主人様、何を飲まれますか？じゃあ、この、愛情 100% キュンキュンカフェオレをアイスで。いや、ちゃんと言うな。メニュー名。違和感感じひんか。普通の喫茶店にこんなメニューないやろ。お待たせしました。こちらのコーヒーに、今からおまじないをかけて美味しくしてもいいですか？おう。はい。いや、分かってない客にこれやるのきついな。最低限理解してから来てくれよ。じゃあ今から、萌え萌えキューンってやるので、よかったらご主人様も一緒にお願いします。ほう。せーの、萌え萌えキュン。いや、やってくれるんか。めっちゃ適応能力高いやん。ご主人様、よかったらお話ししませんか？あ、今仕事してるので。あ、ですよね。5分だけでもいいですか？いや、5分はしてくれるんか。優しいな。じゃあ恋バナでもしませんか？恋バナはいいですよ。最近私は部下が相手でも関係なくスキルのある人からは学ぶべきだと思うんですよね。え？教えを乞いたいってね。いや、それ恋バナじゃなくて恋バナやないか。初めてやわ、恋バナしてくるやつ。ん？いや、よく見たら意味のない文章を適当に打ってるだけやん。どういうこと？いやー、女性に仕事をしてる姿を見られるのは恥ずかしいなー。いや、こいつまさか仕事をしてる姿をメイドに見せてカッコつけたいだけのやつじゃん。さーてと、バジェットを KPI するためにリソースして費用対効果を B2B しないとリスクエッジかなー。いや、めっちゃビジネス用語言うやん。それ別にカッコよくないで。使い方も間違ってるし、絶対こいつビジネスマンちゃうわ。どうかなー。今俺かっこいいかな。いや、もう口に出してるやん。どう、僕と付き合ってくれるかな。いや、無理やろ。何のポイントにもなってへんねん。なんてね、冗談だよ。え、そもそもメイド喫茶を知らないふりをしていたのも全ていたずらだよ。え、なんでそんな。へへへ、君はまだ新人だろ。新人の子にはいつもいたずらしてるんだよ。いや、こいつただの絡みがめんどくさい条例やったんかい。だから私以外のメイド誰も近づかんかったんかい。